今回は古墳時代の7回目についてお話します。まず空欄ですね。自分でどれだけ埋まるか確認してください。では一時停止ボタンを押して確認しましょう。はい、どうぞ。ではいきます。今回は資料についてですね。一番上です。高句麗とあります。ですから朝鮮の資料になりますね。で、内容は何かというと、和と高句麗の間で交戦がありましたと、戦いがありましたよってことを言ってます。で、文章としては、和は辛抱の年、391年をもって来たりてとありますので、日本は391年に朝鮮半島に軍隊を送り、高句麗と戦いましたよということが書かれています。ではその資料を何というか、答えは高太陽ですね。高句麗高太陽碑文、または高句麗高太陽碑と言います。で、この高太陽というのは、この高句麗の王様の名前になりますね。ではその下です。これは中国の歴史書になります。和の五王について書かれています。ここでちょっと復習ですね。皆さん和の五王と言われたらすぐ五に言えますか？はい、ちょっと復習。はい、 OK。 そうですね、三鎮聖公武やりましたよね。じゃあちなみに武と言ったら具体的に誰天皇を指すのか。はい、ちょっとイメージ。はい、 OK。 そうです、雄略天皇でしたね。そこをちょっと思い出してください。で、この和の五王ですねのことに書かれているんですけども、雄略天皇が478年に南朝に使いを送りました、ね。で、この南朝というのは何かというと、中国の一つの勢力です。で、皆さん今までで中国といったら漢とかいう言葉がありましたよね。で、学校ではおそらく隋とか唐とか明とかいろいろ学んできたと思います。で、中国というのはその隋とか唐とかみたいに中国が一つの国であった場合もあるし、逆に日本の戦国時代みたいに統一されずにすごいバラバラだった時代もあるわけですよね。で、この時代はバラバラだった時代ですね。で、その時に雄略天皇ですねが南朝という勢力に使いを送りました。そしてそれが資料に残っています。ではその資料を何というか、答えは僧孺和国伝と言います。この僧というのがこの時の南朝の勢力の名前ですね。で、この僧孺和国伝には安東大将軍和国王と、これは雄略天皇のことですね。和王武のことです。で、あとこんな風に盲人とか周囲とか海北とかいった言葉があります。で、この言葉は何かというと、まあ人ですよね。こういった人たちを、まあ、攻めていって自分の支配下に置いたよとか、こういった地方を攻めていって自分の支配下に置いたよと、そんなことが書いてありますね。では続きです。ここです。古墳になりますね。埼玉県の古墳です。で、ここで鉄剣が見つかりました。で、その鉄剣の文字ですね。辛亥の年ですね。471年。若武大王とありますね。で、若武大王といえば誰天皇のことが大丈夫ですよね。はい、ちょっと復習。はい、OK。そうですね、雄略天皇です。ここでもやった和王武雄略天皇若武大王、同一人物だと言われています。で、その若武大王と書かれた鉄剣ですねが見つかった古墳はどこか、答えは稲荷山古墳と言います。ではもう一つですね、熊本県の古墳です。こちらも鉄塔ですね。鉄の刀に若武大王の文字がありました。ではこの古墳を何というか、答えは枝船山古墳と言います。で、これで何が分かるかというと、埼玉と熊本なんで関東地方と九州地方ですよね。その関東と九州でそれぞれ若武大王という文字の入ったものが見つかっているわけです。ですから少なくとも関東地方九州地方まで若武大王ですね、雄略天皇の名前は広まっているわけですよね。で、場合によっては雄略天皇の支配下にいたわけですよね。そういったことが分かるのがこの2つの古墳から発見されたこの鉄剣や鉄塔になります。では最後ですね、仏教伝来についてお話します。で、この仏教伝来なんですけども、百済ですねの王様から伝わったと言われています。ではこの王様の名前を何というか、答えは清明王と言います。で、ポイントはここですね。何年に伝わったかという説が2つあるわけです。538年説と552年説があります。
ではこの538年説が書いてある資料を2ついきましょうか。まずはこちらですね、上宮聖徳法皇帝説で、もう一つが元号寺延喜ですね。この2つには538年ということが書かれています。でもう一つですね、552年説こちらはどんな資料に書かれているか、答えは日本書紀ですね。今回はここまでです。ありがとうございました。